実験と評価、そしてちょっとお茶もいただこうか。やることがあるからテキパキ行くよ。嬉しいだろ、このヒュースと一緒に戦えるんだからな。今回のチャンピオンを紹介します。生存者には私がお茶を入れてやるよ。あのヒューズがジャンプマスターを務めてる。だけかね。こっちへ行くのはどうだ。分かった。分かった。拡張ライトマガジンを発見。レベル3よ。報告。やれ。俺のミッション、脱落。拡張エネルギーマガジンを発見。レベル4だ。カウントダウンドが始動ンパチはい。きなり始まるから。拡張ライトマガジンポップアップを発見。スカルピアさん拡張標準ストックを発見。レベル3よ。いやもう来報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーよ。気をつけて。ありがたい。礼は勝ってからにして。分かった。ヘムロックをボルト SMG を発見。ホップライトアモを発見。ライトアモを発見。拡張ライトマガジン標準ストックを発見。レベル3よ。どうも。どういたしまして。感謝するぞ。さあ、行くわよ。進化シールドを発見。それは役に立ちそうだ。拡張スナイパーマガジンを発見。レベル4よ。礼を言う。ああ、もらうよ。どういたしまして。さあ、行くわよ。拡張ヘビーマガジンがいる。スナイパーストックがいる。ノックダウンシールドを発見。レベル2よ。ああ、ありがとうね。標準ストックを発見。レベル3だ。いただき。ありがとうね。いいってことよ。シールドセルを発見。追加のアイテムを拡張ヘビーマガジンを発見。レベル4だ。ありがとう。キルリーダー大丈夫。撃破。さあ行くわよ。ありがとう。警告。リングの閉鎖が始まっています。さあ、平常拡張ヘビーマガジンを発もう次の見。レベル3だ。あ、だしそうだね。拡張ライトスコープをハゴックを発見。
ッケージを輸送中です。ケアパッケージ接近中。報告。中にはお宝がいっぱいよ。新しいキルリーダーが生まれました。ホップアップがいる。アンビルレシーバーよ。スナイパーストックを発見。レベル3よ。こっち触るな。今のは忘れろ。拡張ライトマガジンを発見。レベル4よ。かたじけねえ。大丈夫。さあ行くわよ。シールドバッテリーを発見。ザコを倒した。追加の拡張スナイパーマガジンを発見。レベル3よ。傷をつけてやったぜ。リロード中。アークスターを投げる。骨折中。リロード中よ。撃たれてるわ。アクスタが行くぞ。アクスタを投げた。警戒しろ。ダメージを食らった。ザコを倒したぞ。最後の一人を仕留め。さあ挨拶してきな。シールドをリチャージしてるところよ。シールドにパワーを注入する。医療キットを発見。ああ、ありがとう。いいさ、大したことじゃねえ。追加のアイテムを発見。浮かぼうじゃないか。回復中。頼まれてちょうだい。回復スナイパーアームを見つけた。ありがたい。ヘルスドローン回復しにおいで。どういたしまして。さあ行くわよ。リングのカウントダウンが始動。レプリケーターを輸送中。レプリケーターが起動に入る。回復する。すぐに済むさ。
あそこに敵がいる。敵を発見。いや、そうだな。ああ、撃たれてる。ああ、ダメージをくれてやったね。敵を撃った。シールドをリチャージ中。リロードだ。ねえ、あっちに雑魚だ。つい機能てるな。の外にいる。了解。ノックダウンシールドを発見。レベル3よ。あれ、バッチリ決まったね。全員リングの中だ。ナイス。ガキンチョがいたよ。わかった。よし。報告。ケアパッケージを輸送中です。聞こえる。ケアパッケージが投下されたわ。引き金を引くよ。リロード中よ。リロード。アークスタンを投げた。重力の得意点を見せてあげよう。標的を発見。フーリガンどもに了解だ。するよ。リングのカウントダウンが始動。敵に撃たれた。シールドをリチャージしてる。そうならヘルスドローンを使いな。あんたたちレプリケーターが起動に入るよ。回復中。シールドをリチャージ。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーだ。挨拶しに行くか。元気を注入してるよ。リングは近いよ。1分丸々使えるね。敵が近くにいるよ。それはいいな。リングは近い。閉じるまで45秒。行くぞ。ザコを撃ったぞ。リングは近い。あと30秒。行くぞ。ザコを撃ったぞ。あと10秒だ。リングは近い。ゴーンみたいに焼かれたくなきゃ急ぎな。敵を撃った。他の部隊のご登場だ。シールドをリチャージ中。あ、
だ。撃たれてる。見つかった。撃たれてる。リロード。敵をザ。シールドをリチャージしてるところよ。リロ見つかった。撃たれてる。敵がダウン。リロード中だ。リロード。リロード中よ。部隊を片付けたよ。シールドをリチャージ中。リングは近い。閉鎖まで残り1分。必要ならヘルスドローンを使いな。こっちにヘルスドローン。ちょいと元気が必要さ。シールドをリチャージ。リングは目と鼻の先さ。閉じるまであと45秒。こいつは最高だね。しっかりだよ。残り30秒でリングは近い。あと10秒だ。リングは近い。シールドバッテリーを発見。おい、敵を発見した。了解。敵を確認。ねえ、リングが動いてるわよ。アークスターを投げる。リロードだ。ザコどもをまとめてダウンさせる。リロード中。エーペックスのチャンピオンとなりました